ねえマリサ、キリンは首が長くなるように進化したって言うけど、なんでその方向を選択したの？不便そうにも見えるんだけど。いい質問だな。結論から言うと高い場所の葉っぱを食べるためってのが定番だけど、そもそも進化っていうのがどんなものか知ってるか？長生きできるように変化することじゃないの？まあ大体は正解だぜ。そもそも進化っていうのは環境に合わせて、生き残った特徴が子孫に伝わっていくって現象なんだ。強いとか便利とかじゃなく、たまたま生き延びた特徴が受け継がれるってことだな。つまり、意図して首を長くしてやろう、ってわけじゃなくて、首が短い個体が淘汰されて長い個体が生き延びたってことか。そうそう。昔のキリンの仲間には首が短い種もいたんだけど、食べ物が少ない場所で高い木の葉っぱを食べられるやつが有利だった。結果的に、首の長いキリンだけが子孫を残せたってわけだな。なるほど。環境が選んだ結果ってことか。その通りだ。ちなみに他にもあって、オス同士の戦いに首が関係してるとも言われてるんだぜ。戦いって、どういうこと？オスのキリンはネッキングって言って、首をぶつけ合って力比べするんだ。首が長くて重いほど強い一撃を出せるから、繁殖相手を得やすくなるってわけ。つまり、長くないとモテなかったってこと？そういう見方もあるな。食べ物と繁殖相手の確保。その両方が関係してるって考えられてるぜ。ふむふむ。長い首のキリンがモテるのも、首が長いほど魅力的というより、首が長いほどご飯を確保できるから、結果的に魅力的って感じなのかしらね。なかなか鋭い視点だぜ。象の鼻が長かったりとか、そういった動物の特徴は大抵、同種族に魅力的に見られるんだぜ。つまり、便利に進化したんじゃなくて、たまたま生き残った特徴が続いたってことか。進化って奥が深いのね。